今日は、はい、カンタを直していただきます、はい、ね、営業が悪いって言われるの気に食わないですよ。だって別に私からそういうのはミッチー君別に会社の上司でも何でもないですよね。いや、まあ、会社の上司じゃないけど、だってないけど、それで営業語るなって言うの。別に私営業語ってないですか。なんでそれで足場班の利益が出ない営業が悪いの。はい、お疲れ様です。お疲れ様です。ちょっと急遽別撮りの動画で、すごいメンバーなんですけど、すごい気になりました。本当にこれちょっとこれうちのがメインだったんだけど、今日は、はい、カンタを直していただきます。はい、今から本当に急に、まあ、先ほど見に行って奥様を連れてったところで、はい、まあ、この2人と喧嘩すると。え、ユタカさんとミッチーさん VS？ そうそうそう。え、ここ2人じゃなくて。いや、もう全然ない。もうペコちゃん強いから大丈夫。ちょっと待ってください。何なら3対1いける？大丈夫。じゃあどういうドッキリするか教えてください。まず何で、だからもう切れたらカンタどうするか。じゃあ何で切れるんですか。だってここが喧嘩することないから。それはそのまま適当に。え、できるっすか、ミッチーさん。できる。何がいい。まあ例えばショーとかカンタに通常にもまずそれを、はい、管理とかショットの時、ミッチーさんの遅刻しようとかショットじゃないですか。あはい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 、そういう感じだったら言えるかもしれないですね。そうですね、はい、うん、どうします、こっちの味方になったら。確かにアピール。どうなるか。ちょっとなんかクリーンな役やりたいんですけど。なんかいつも見ようとなんかペコちゃんはなんかヤバい女を演じさせられるじゃん。でもじゃあみどりちゃんとリリーちゃんはもう全く優しい、ほんまかな優しい女の子みたいな役じゃん。なんでこんなにも違うのって思っちゃうんですよね。うちらがちょっと喋るなってコメントがそうそうそう。もう時間もちなし。はい、先に行こうぜ。いけますか。はい、レッツカンタが騙して楽しい人生。いや、難しい。すごい単語がもういっぱい。長いともらっていいですか。頭さんとかなんか言うかと思ったら嬉しそうだな。3連ちゃん同じがいい。タケもありがとう。タケもどういったなんか外っぽくなまだそんなになんか内側って感じでないじゃん。ちょっといいですか。じゃあ俺こう YouTube とかいろいろね、こうやってカンタと喋る気になる。会社が赤字だとかそういう話が出てるで、客観的に見てさ、お前が言ってた時俺そんなことなかったと思う、はい、だけど今そういう風になったわけ、結果としてね、うん、でそれはなんか俺はね、うん、俺はねサポートしとるやつが悪いんじゃないのかな、なのか、あだからカンタなのかショーとかリュウジが悪いんじゃなくて、うん、そうそうそう。でお前の意見聞きたいなっていう話、うん、なんでこんなに差があるのか。違うところだったら、上の方とか、こういうので聞きたかったかなと、当てられるし、じゃあ次僕いいですか。でも元受けとか、その付き合い方も違うんじゃない、やっぱり。その南瀬港と塗り替え道場が違うわけじゃない。コミュニケーションとか、塗り替え道場の営業マンと南瀬港の、これができてない。お金とか取り方が、営業の取り方が取り方もだし、やっぱその足場サイドも、うん、まあやっぱ会社内で回るお金だもんね。まあ、でもまあ、まあ一回順番に聞こうよ、まあ、ガンダナンバー3、ナンバー2に行く、うん、そうだね、そうだね。チラチラめっちゃ、あれ、わざとやろ。いや、僕言ってました、マジで。だけどめっちゃ喋るから、無駄に喋るから。めっちゃ新鮮だもん。静かにしといて、今結構振ってたから。じゃあ現場管理からしたらどうやって思う、そういうことやね。でも塗り替え道場の営業とのやり取り、コミュニケーションが不足したんじゃないかみたいな感じ言ってましたけど、ミッチー君の時の方が逆にそうだったんじゃないって正直私は思ってます。怖いっていうのがやっぱり正直あって、怖いっていうのは俺からしたらさ、営業マンが勝手に、まあ営業マンって言い方したら失礼かもしれんけど、勝手に思ってるだけやん、それは。そう、勝手なんですけど、うん、もう雰囲気からして怖いから、何かを頼むのも怖い。だからミッチー君すっ飛ばしてリュウジ君に電話しようとか。でもそこは間違いじゃん、俺からしたら間違いだと思う、うんうん、だってなんで飛ばしてくるの。自社だからっていう甘いももちろんあったと思うんですけど、そのすっ飛ばして、まあ、ミッチー君じゃなくても他に相談できる人でいいよみたいな、その
倍圧力をかかっとる感じがすごい。あ、ミッチーから？そうです、そうです。怖いなっていう、なんか今より全然前の方が悪かっただろうって、そういう意味で嫌。そこの面で言ったらそうなのかなって、営業とそのコミュニケーション力が今できてないんじゃないっていうことに関しては、今の翔くんたちの方が十分できてるんじゃないって。いやでもコミュニケーションっていうより俺からしたらね、まあ、ゼリーの話だから。だお金のことばっかじゃないですよね、だって。金のことだって、俺からしたら。ゼニゼニって、確かにお金は大事だけど、じゃあ社員同士の。社員同士のじゃあコミュニケーションだったりとか、自社だからこそ助け合えることはしてかないのって。それってお金だけじゃないんじゃないみたいな。お金だけじゃないって言っても、会社はお金でやってると思うんだ。そうそう、だお金で回ってるわけじゃないですか。じゃあなんであなたたち働いてるのって、お金があるから働いてるわけじゃないですか。じゃあ明日から1ヶ月ただで働きますか。そうそうそう、働きませんよね。でもじゃあその従業員が辞めてったらどうやって働くんですか。でもやっぱ考え方が違うじゃん、うん、社長みたいな考え方と、まあ、そうですね、ただ平社員の考え方と、どっちが悪いとかはないですけど、やっぱ社長の。いやでも俺どっちが悪いって言ったら絶対営業が悪いやん。まあ、そうだな、目指しとるところ絶対違う、違う、目指しとるところが違う。俺らは職人行こう、目指しとるところは一緒ですよ、ね、なんでそこ違うって勝手に。違うでしょ、俺は違うとこ、客観的意見だったら目指しとるところが違うじゃん。死も禁止だよ。言いたいことも分かるんですけど、うん、でもやっぱ僕らは会社員じゃないですか。ああで、そうやったら金なんですよね、うん。まあ、なんかペコちゃんが一人攻撃されてるみたいな感じだけど、別にテラーがおった時もショーが頭の時もそれは同じじゃないのって思うんだけど、なんでじゃあその営業サイドが悪いのって思うんだけど。でも言ったらさ、そこに圧力がかけられとったおかげで利益があったんじゃないの。お前の圧力のおかげでも儲かっとった。儲かっとったわけかどうかわからんけど、営業が悪いって言われるの気づかないですよ。まあ、私だけじゃないんで、他にももちろん営業ってバーっていっぱいいて、その中で営業は営業で塗り替え道場 の利益を上げようとしていろんなことを頑張ってやってる中で、そこが足場の赤字につなげられるのはわけがわからん。まあいろいろあるけど、まあ一回冷静になったから、そのいや冷静になるとかじゃないですけど、でもそもそもですよ、だからその物の言い方が違うんですね。だって別に私からしたら今ミッチー君別に会社の上司でもなんでもないですよね。いや、まあ会社の上司じゃないけど、うん、アドバイスしたのに、それに突っかかってくるっておかしいよね。でもアドバイスになってないじゃないですか。なってないって、それで営業語るんだって感じ。別に私営業語ってないです。価値観価値観っていうのに対してどうなのって、それで営業ができてないって言われるのは、でも営業してやるのが仕事取ってこれるってことじゃねえのって話。気に入らんことなんて世の中たくさんあるじゃ。それはそうですよ。だから営業の気に入らんことも受け入れることが自分の仕事なわけだから。でここは身内だと思ったのかって。何なんだお前、まあ、関係ねえからな。何が言うの？今話するちょっと。お前関係ないで。今話すことじゃないかな。何が今話すこと？お前らの去年のことに対して話しとって、その延長線上で言ってきたのよ。すごい。すいませんじゃないって。え、逆にすいません。いやもう、うん、じゃあ営業が悪いってことですよね。悪いでしょ。なんでそれで足場の利益が出ない、営業が悪いの？今 YouTube も撮ってるんで。 YouTube は関係ないよ、普通に。じゃあ別に止めないじゃん、YouTube。 まあまあ、一回落ち着けよ、お前も。帰らん、話終わってないか。話終わってない、誰も納得しないもん、板垣もミッチーかも、うちも誰も納得しないもん。お前、子供連れて帰る。じゃあ俺もなんか、ここまで来られてる。すっきりしてない、こっちも。そういうことだよね、俺もそう思う。すっきりさしてやろうと思って。お酒入ってる、しゃべれるんだから。酒抜きじゃお前喋れるの、お前。お前はしゃべれんやん。今日よくないって言って。お前だけ帰ってけよ。うちは残るから、まあしゃべるから。よくない。納得できんわって。なんでまた今度じゃ、また一からじゃん話。あの時の話するの。じゃあ自分はどう思うの。嫌だ。じゃあどう思うのかはっきり言ってよ、じゃあ。明日晴れです。明日は晴れです。明日晴れだね。これ落ち込み。明日じゃあお願いね。練習行ってもいいかな。いいのかな。いいなー。明日いいじゃん。大丈夫。帰る帰るじゃなかった。帰る。お疲れした。お疲れした。前タクシー代。はい。ペコちゃんのこと。どうした大好き。怖い、なんかそれもそれで。ミッチーこのこと大好きです。足場班は大好きです。
俺はただ突っかかってる。ちょっと全然嫌いじゃない。一人笑ってくれません？みんな笑ってるんですけど。手ごわかったね。手ごわかったね。そっちだけ楽しそう。一人なんかマジックになっとるから待って。もうさすがですね。もうそう、もう。うまいです。もう豊くんとミッチーくんには勝てません。さしゃぎょう。解決さしゃぎょう。解決さしゃぎょう。どういうこと？あれまだおった？ちょっと待ってください。あ、書いてなかったみたいな感じで言うけど。乾杯する。乾杯する。ちょっと待ってください。結論から行きすぎて会話理解できもう分かったでしょ。ドッキリ。お前以外全員知ってるから。全員お前はめてるから。ただよかったよ。リージとショーは持ってきちゃう。都合に A、都合に B。俺喋ったらおかしいだろ。確かに。確かに。はい、視聴者の皆さん、はい、まあ、カウンターをはめようと思いましたけど、じゃあお前が何せ、ごらんすぎ、もっと言ったら2人が食べらんすぎ。間違いない。あの皆さん、あのリアルシャツやってますんで、はい、ぜひ、はい、あの職人さんが怪我しない、職人がはかどる、なんかもろもろ、はい、まあ、そちらを見てくださいと。そちらを見てください。まずいい服なんで、はい、高いですけど、まあ、本当に近い上でやったんで、ぜひそちらの変化もよろしくお願いします。お願いします。せーの、また見てね。お前らは脇役力から言ってくれんでいいよ。